大きトンボはトンボ科に分類されるトンボの一種。中国、朝鮮半島、ロシア、日本に分布する。全長は44から52ミリメートル。体色は全体が透光色で目立つ反毛はない。羽も全体が薄い大々色になる。未成熟の少状トンボに似るが、本種には全胸に長い毛があり、腹部が扁平ではないことで区別できる。 キトンボにも似るが、羽の色の付き方やメスの産卵弁の形状で区別できる。平地や丘陵地にある透明度の高い遠浅で、中水植物が繁茂した池や沼に生息する。地上の岸辺が露出した環境を好む。オスは水辺の植物や地面で静止して縄張りを占有するが、特に朝には頻繁にホバリングも交えながら飛び回り巡回をする。 オスがメスを見つけると空中で交尾体になりそのまま水辺を離れて周辺の草地まで行き死するその後連結したまま水辺へ戻り連続して打ち水またはダドロ産卵をするまたはメスが単独で産卵を行いオスが警護を飛翔することもある一年一世代で卵の期間が半年程度を幼虫の期間が3から5ヶ月程度である 卵で越冬する。キトンボとごく近縁であり、主観雑種も知られている。絶滅危惧 IB 類2000年の環境省レトリストでは絶滅危惧2類に指定されていたが、2007年には絶滅危惧 I 類に、そして2012年の環境省レトリストでは絶滅危惧 IB 類に指定されている。ABC 日本のトンボ。 昆虫類のレッドリスト新旧対象評価協賞2012年。ありがとうございます。